はい、酒好きな元新潟人のユッキーです。今日は、じゃあ、生食用牡蠣。1、2、3。3個ぐらい。本来5個なんだけど、これなんかね、なんか、しょぼいのが2個。合計5個です。生食用牡蠣。これがね、250円で売ってましたんで、買いました。安い。そして、今日は、こちら、ワンカップ大関の、乗船ですね。乗船ってやつ。値段が200円ぐらい。で、売ってました。ふん。よし。それではね、いただきます。カンピー。なんか裏側にね、絵が描いてますけど。原材料名が米括弧国産と米麹括弧国産米と醸造アルコール。で、アルコール度数が15度以上16度未満。大関株式会社。ということです。容量が、180ml。うん。うん。やっぱ甘いですね。うん。甘さがある。それでは、牡蠣を。いただきまーす。殻付きの牡蠣、初めて食べるかも。殻付き。殻付きの牡蠣を初めて食べるかも。わさび醤油。おお、プリンプリンプリン。お、いただきまーす。うん、おお、うん、あ、滑らか。ああ、うめえ。この、あれですね。なんだっけ。貝柱。貝柱も、さっきね、五貝がついてたんですよ。あの、五貝っていう、あのさ、あの、これの貝にくっついてたんだけど、あの、ミミズみたいなやつ。あ、取れねえな。貝柱ちょっと取れねえな、これ。うん。まあいいや。ああ。なんか残骸みたいな。薄っぺらい。ちょっと詐欺に近いな、これな。いただきます。うん、うん、あー、わさびが、うん、美味しい。あれ、なんかまた止まってんだけど。よう止まんな、この映像な。なんなんだろうな、これな。ロジクール。ゴミだな。ペロン。おお。うん。ちょっと美味しくなった。ミニオカちょっと美味しいな、これ。乗船。うん。なんかちょっと美味しい気がする。なんかまろやかになって、辛さがあんまりなくなった感じ。
いただきます。おお。生食用だから当たらないよね、さすがにね。あ、でも生食用でもあれか。大量に食ったら当たるけど、うん、大量に食えば何でも当たるんですよ、こういうのは。貝系はね。どうしても、不純物が沈殿するから。凝縮するから、ね。貝類っていうのは結局その、なんていうんだ、不純物っていうか、沈殿するんだよね。うん。悪い部分のやつが。だから焼いて食えっていう。まあ、生食用のやつは、おそらく、養殖なんで、大丈夫だと思いますけど。まあ、加熱用のやつは大体生食で食っちゃうと、多分天然物なんで、やばいですね。だけど、ガチ勢になると、あえて加熱用を、生で食べる。それが一番美味しいらしい。俺やったことないけど。っていうのも、生の方が、加熱用の方が結局その天然なんで、危険度は高いけど、うまいんですよ。うん。うん、牡蠣うまいな。うん、このワンカップ大関これ、乗船うまいな。乗船はうまいぞ、これ。ただ値段200円だけどな。値段200円なんで。ワンカップ大関乗船は結構美味しい。うん。大関を代表するカップ酒のパイオニア。すっきりと飲み飽きしないバランスの良い味わいの、カップ酒。大関を代表とする50年以上愛され続けているロングセラー商品です。味わいの特徴がやや淡麗、普通、みたいな感じで書いてありますね。これなんか。どれなんかようわからん。あまりにも多すぎて、どれがどれなのか全然わかんないんだけど。ああ。多分これなんだ。乗船金冠ワンカップってやつ。うん。割と、なんていうのこれ。うん。わからん。なんか、味わいの分布マップみたいなのをいろいろ書いてあるんですけど。割と、ちょっと穏やかでスッキリしてるみたいな。その穏やかとスッキリの中間あたりですね。うん。これは飲みやすい。で、ちょっと甘口なんだけど、まあ。日本酒度がプラスマイナスゼロらしいです。やっぱ甘いですね、それだとね。うん。でもこれは美味しいですね。全然なんか、カラーって感じしないし。ミニが、
全然美味しくなかったことを考えれば。これはまだ買いです。ただこれを200円出して買うかっていう。これを200円出して買うかっていう話になるけど。まあ、でも、200円か。このレベルを200円で買うか、どうかにもよりますね。ある意味金持ちですね、これ。これを買うやつは大体ある意味金持ちですね。うん、俺だったら、だって、200ml で、200円でしょ。いわゆる同じ値段みたいなもんでしょ。イコールだから、量イコール値段だからって考えると、やっぱりほら 1.8、1升瓶とか買って、で、1升瓶だったら大体1200円ぐらいで買えるわけじゃないですか。1800ml、1800円のところ1200円ぐらいで買えるわけじゃないですか。で、しかもワンカップ大関みたいなレベルじゃなくて、もう、ああいう、なんだ。八海山だとか。八海山だとかはちょっと高いか。1.8 リットル2000円くらいするか。だから、まあ。まあ、いいところのそこそこのやつ、1.8 リッターだったら、まあ、1200円くらいで買えるじゃないですか。そっち買えますよね。まあでも、うん、まあ、まあやっぱ、そうだよね。うん。だいたいカップ酒じゃなくて、いわゆる 1.8 リットルの紙パックのやつはだいたいまずいんだよ。っていうことを考えると、やっぱ辛口の、新潟の、まあ、菊水とかの、やつ売ってれば買うし。まあ、こっちだと菊水のやつは売ってねえだろうから。せやな。まあ、辛口のやつは買うな。まあ、ネットで買えばまあ、そこそこ安いんじゃない？うん。だから、こういうさ、兵庫県のとかは買わないですね。やっぱ最低でもやっぱに、新潟のやつを買うよね。うん。やっぱ新潟のやつはうめえなって。わかります。まあ、うめえなっていうよりは、なんていうかな、辛口か甘口な、まあ、そこですよね。辛口が好きならやっぱり新潟のやつ買うし。で、甘口好きならこういうワンカップ大関とかの安酒でも甘口は大体あるから。ただやっぱり辛口ってなかなかでかい、やつだとないですよね。新潟以外だと大体うま、甘口っていうかプラスマイナス。日本酒度的にプラマイゼロぐらいのやつ。が多いけど。せやな。まあでもこれはまあ、まずくはない。ですね。うん。前飲んだやつよか明らかに美味しい。ミニ。ミニより明らかに美味しいなっていうのはわかる。なんかミニはね、甘い上にね、なんかね、アルコール臭がすごかったんです。てか、アルコールの、ピリピリという、なんか、ピリピリ感がすごかった。こっ
こっちは口に入れるとすげえマイルドなんで。かなり落ち着いてる感じがします。まあでも、実際東京で新潟のお酒だって買えるわけですからね。普通に久保田とか売ってるからね。うん。八海山も売ってたし、腰の完売も売ってたから。うん。まあまあ。やっぱなんだかんだ言ってやっぱ辛口じゃねえと俺はちょっと、好きじゃないんだよね。うん。このさ、カキ殻ってね、関係ないけど、確か水槽に入れると、アルカリ性に行くとか、なんか酸性に行くとかな、そういうのあったよね、確か。関係ないけど、水質が。これな、取れねえかな。あ。あ。あ。口に、あ。貝が入ってる。でも200、これで250円、まあ安いんじゃない？ 1,2,3,4,5 まあまともに食えたの3つだけだったけど、3個で250円だったらまあ安いんじゃない？うん、ねえ、250円だったら安いよね。これ引っぺがせねえかな。このああ、この、貝柱。あ、うん、うん。貝柱の取り方は確か、伊藤家の食卓で昔やってたけど、確か裏側から火で炙るとかだったんじゃなかったっけ。じゃ、取れねえ、これ。ダメだ。あ、痛い。あたー！でも、カキ殻って綺麗ですよね。なんか。なんか、真珠みたいな感じ。カキ、あれ、真珠でしたっけ？カキの、あれって、真珠でできるんだっけ？違う。カキが真珠で、確かプラスチック片を、カキに入れるとできるのが真珠だったっけ？うん。これ、貝だな。250円だったら安いぐらいだな。ああ。でも、カキ殻の貝なんて、なんか贅沢な感じしますけどね。3つで250円だったら、まあ、2つ、なんか、なぜか5個入ってるのに、そのうち2つがゴミみたいな、そのうちさらに1つは、貝柱しか入ってなかったんで。なんか、しかもその貝柱だけのやつ、こうやって裏返されてたからね、こうやって。さ、パックにさ、詰められてさ、もう裏が見えないようになってる。だからこれが入ってるのかどうかもわからないのよ。だから怪しいなと思ったんだけど、50円だしは、いっか、みたいな。感じで買いましたけど、結構当たりだったな。3つで250円だったら1個あたり80円ぐらいか。はい、また止まりましたんで。何なんだよこれ。おい、ロジクールの USB なんだっけ、 720p の1000円ぐらいで売ってるやつ、いい加減にせよ。
ボケが。コク、甘み、香り、貝、うん、まあ。はい、1323です。ご視聴ありがとうございました。